熱々うまーな冒険の始まり。6枚の花びらを咲かせるとボール型の焚き火台の完成。砂浜で見つけた松ぼっくりに着火して火が燃え広がったら流木を加えて火力をアップ。チタンブルーに変わる焚き火台にうっとりしすぎてたら焼きすぎた焼き芋になっちゃった。五徳の上に網を乗せたら次は焼き牡蠣のスプラッシュ攻撃。焚き火で焼いた香ばしい牡蠣はこの冒険の最高のご褒美に。安全に消火して花びらを元に戻せば薄くコンパクトに収納できて次の冒険も楽しみです。